けです。でも10時40分ぐらいです。もうね、消灯時間なんですけど、もうちょっと焚き火を楽しもうって。今回焚き火の動画もね、あんま撮れてないので、動画1本ぐらいのですね、やりつつ、焚き火をして、今日は締めたいと思います。喋ることもないんでね、静かにしてないといけないので、はい。ちょっとね、焚き火動画を撮っていきたいと思います。僕は動画見ててぼーっとしたりします。火を楽しんでください。まあ多分動画は早送りになってると思いますが、
って感じで今回の焚き火は終わりたいと思います。もうね11時なんでね、そう僕も寝て、また明日の朝ですかね、寝る前に撮るかもしれないですけど、一旦は今日はこれで終わりということで、おやすみなさい。